どうも、皆さん、工藤でございます。今日は、私が住んでるところは、雪が降っております。ここ2、3日ね、だいぶ暖かい日が、続いていったんですけど、何やら昨日から、なんか雨がね、こう降り続いていて、で、それが何やら夜の間に雪に変わったみたいで、今朝起きたらね、なんか、まあ、そんなにすごい積もってるわけじゃないんですけど、結構雪景色な状態になっております。はい。まあ、寒暖差がね、本当になんか激しいので、風邪ひかないように私も気をつけたいなというふうには思います。ちなみに、まあ、今日の、メインのお話とは全然関係ないんですけど、昨日病院行ってきて、順調でした。はい。私のお腹の状態もだいぶ問題ないと、調子がいいということなんでね。はい。次、4月だったかなに病院行かなきゃいけないので、その時までね、また維持できるように頑張っていきたいと思います。で、今日のお話ですね。まあ、いろいろお話ししたいことはありますが、やはり、ヘビ版でしょうということで、昨日ね、まあ、行われた生放送の内容をね、自分もまあ振り返る意味でやっていこうかなと思います。まあ、例のごとく、生放送私、視聴してません。1秒も見てません。はい。ですので、X のポストをね、ちょっと見ながら、あ、こんなアップデート入るんだ、みたいなのをちょっと振り返っていけたらなと思います。では行きましょう。まずですね、どっから振り返ろうかちょっと迷ったんですけど、私が初見っていうか、なんつうの。あ、これ初めて見る情報だなっていうのがあるところから、まあ、行こうかなと思いまして、2日前のこれポストですね。ヘベ版のなんかインタビューの参加者を募集していると、いうね、ポストがあって、応募は2月の18日日曜日までとなっています。ライトフライヤースタジオのアカウントからポストされたやつのかな。まあ、東京都内の23区某所でやるものらしくて、3月9日土曜日にね。で、合計で8名程度、インタビューを受けるってことなんですかね。まあ、謝礼があるということで。これはね、なかなかレアなんじゃないかな。私ちょっと東京に住んでないし、行けないから、難しいですけど、東京に住んでる方はぜひ行っていただいてって感じだよね。8名。どんなインタビューを受けるんだろうね。現在プレイいただいてる方も、過去にプレイされていた方もご応募いただけますと。じゃあまだプレイしてない方はダメってことだね。はい。さすがに。プレイしてもいないのにインタビュー来るなってことだね。なるほどね。いや、行きたかったな。まあ、東京都内じゃちょっとしょうがないわな。まあ、行く、そのお金というか、余裕があればね、全然いいんですけど、はい。まあ、2月18日までらしいので、申し込みがね。はい。申し込みというか、応募あと2日 ?3 日ぐらいしかないので、まあ、気をつけてください。はい。そして続いて、2月14日、バレンタインデーの日はまさかのつかさっちの誕生日だったみたいですね。はい、おめでとうございます。で、あとは、あと毎日挑戦キャンペーン。どうかな。これはもうずっとやってるやつかな。あとは、コラボガチャのみゆきちがもう終わるよってやつだね。結局、みゆきち出せませんでしたね、そういえばね。まあ言っても、配信内で1回、まあ10連1回しか、回してないんですけど、出てませんね、私はね。あとはファンキットが配布されてる。これはもうすでにもう、ダウンロードして、もうスマホの、今もスマホで見てますけど、スマホの壁紙にしてます。はい。あとはね、この辺か。春眠旅団の、なんかホームページ先行チケット抽選受付が本日23時59分まで。これ昨日、で終わってんのかな?本日の23時59分っていうのは多分昨日の時点だよね。だから今日はもう終わってるのかな?はい。ホームページの抽選選考。まあライブか。ライブですね、多分ね。セカンドアルバムのライブツアーか。セカンドライブツアーか。はいはいはい。東京、大阪、北海道、愛知、福岡。はい、ですね。私は、いけないと。田舎民なのでなかなかいけないと。ね。あとは、
3.14.0 がリリースされて、まあ、アーツバトル、まあ、この後多分お話に出てくると思うんですけど、その情報が書いてあって、ヘブ版生放送の情報が書いてあって、あとは、これだ。新スタイル。いや、誰が来るかなって、ちょっと思ったんですけど、うん、まさかのユッキーと、ワッキー。雪脇のね、二人でございました。はい。セカンドアニバーサリーガチャですね。ユッキー、これはなんだ、君を待つ紅玉か。はい。これなんだっけ、白雪姫じゃなくて、なんだっけ、あれ白雪姫だっけ、あれ白雪姫だっけ、あの、リンゴのやつ。白雪姫かな確か。鏡よ鏡、この世で一番醜いのは奴らってことで、っていうね、セリフが書いてありますけど、ユッキー。これ確か、闇じゃなかったかな、うん、闇の凸だった気がする、さっき見たとき。はい。で、ワッキー、山脇、ボン、イバール。来ましたね。まあ、つい最近私、つい最近ってことでもないか。去年のクリスマスのワッキーをね、まあ、手に入れて、最近ちょこちょこ使ったりしてますけど、デイドリームビリーバーということで、これね、なんだっけな、雷だ。そう、雷の斬撃でしたね。はい。めちゃくちゃ可愛いですね。私の余暇を邪魔するなんてね、風情がないねって。なるほど。あ、あとこれもまだ見てないんですよ。新曲。前田純さんと柳凪さんの新曲の、これなんて読むの？ボウゲイン、ビレア、ちょっとわかんない。曲名ちょっと多分これ配信とかでちゃんと見なきゃダメかもしれないけど、のリリック PV が何やら公開されてるらしいんで、ちょっと後で見てみよう。はい。で、あとはさっき言ったそのスタイルの紹介がね、いろいろ書いてありますと。闇属性強化フィールド第8弾展開。あ、ユッキーね。敵全体のバフを3つ解除。バフを3つ解除。あー。まあ、敵もね、バフかけますからね、なんかね。はい、なるほど。それを解除するってことか。闇属性強化フィールド大ね。OK。うちは結構闇と光で結構、なんか、パーティー組むと強いので、そうね。ありがたいっちゃありがたいかな。うん。あと、ワッキーが雷ですよね。戦闘中初めてこのスキルを使用したとき、全体の雷属性スキル攻撃力を上げて、雷の力を宿した回転バーで敵全体に10連撃。対 HP プラス 50%。ほう。なるほど。雷属性のスキル攻撃力を上げると。雷か。スーツのユッキーとか、ルカが雷かな？うちだと。うん。あと、葵ちゃんとかも雷か。クリームサイダー。クリームソーダ。サイサイダーじゃない。クリームソーダか。クリームソーダビームね。はいはいはい。なるほど。で、SS 確定ガチャが始まる。多分これ優勝限定ですね。うん。なるほど。あとは、パック、プレミアムパックですね。プレミアムパックが登場すると。で、続いて、これが多分メインコンテンツかな。うん。新コンテンツの中ではメインかな。アーツバトルですね。何やら生放送の中で実際にプレイするなんか映像があったとは聞きましたけど、うん。楽しみですね、これね。まあ、ちょっとどこまでやり込めるかちょっとわかんないですけど、うん。ちょっと、今週、てか今日はね、まあ、今日からもう多分遊べると思うんですよ、11時からね。なんですけど、今日は、ヘブ版じゃなく、制服彼女やろうかなってちょっと思ったりしてるんですよね。やるかどうか迷ったんですけど、ゲーム配信自体。今日ちょっと夕方までお仕事なんでね、ちょっとやってる時間ないかもなーって思ったんだけど、でも制服彼女やっておかないと土日でヘブ版ね、多分2回ぐらいやるんじゃないかなと思ってて、うん、それを考えると制服彼女やる時間ないから、もう今日やるしかないかなということで、今日はちょっとヘブ版じゃないゲームをやるんですけど、まあ、土日ちょっと2日ね、このアーツバトルとか、あとはそのあれだ、第5章がね、前編が来るということで、それに備えてちょっと交流もね、やらなきゃいけないんですよ。まだやってない交流がね、あるんで、それをちょっとやりたいなというふうに思ってます。
で、あ、そう、オーブボス、新しいやつ。アモン B。アモンか。実はアモン、まだ一回も倒せてないんですよね。結構、むずない？確か。一回挑戦してみたんだけど、アモン、ま、B だから、A かなんかかな。やったんだけどね、めっちゃ強くて、あ、無理だわと思ってやめました。なので私はね、全然倒せてないです。あとはなんかアップデートで、メインストーリーの中で登場する一部の敵の難易度を緩和するということで、デザートデンドロン、そして、プレイングイール、スカルフェザー。ここが、難易度が下がるみたいです。はい。第4章、後編ですね。はい。ほんと最後の方の。まあ、デザートデンドロンに関しては、まあ途中で出てきますけど、まあ、プレイング、そうだね。後半だね。本当に。いやー、あの苦労した、あの地獄がね、まあ少しでも緩和されるんであれば、まあいいんじゃないかなと思いますけど、これからプレイする人にもね、ぜひあの地獄を味わってほしかったなっていう気持ちも、まあなくはないですけどね。はい。そして、あ、これもう私、実はもう入れてるっていうかもう聞いてるんですけど、ビューティフルザプラトに登場する、マリナさんの一番の宝物のクローバージョンが、DL 販売開始ということで、これあの、まあ、私普段 YouTube ミュージックで音楽聴きますけど、あの、サブスクでも配信されています。はい。私も昨日ね、なんか YouTube バーって見てたら、急になんか一番の宝物のやつが流れてきて、あれ？なんでこれ？はい？と思って。はい。まあ、なので、もうすでに配信とかでも聞けるようになっております。そんなとこかな？はい。あ、こんなところか。OK。いやー。またいろんなアップデート、並びに新しいコンテンツが追加されましたね。はい。まあ、今日の11時からじゃないかなと思いますので、ね。まあ、早く遊べる人は遊んでみてはいかがでしょうか。私は、まあ、ちょっと明日からかな。うん。明日、アーツバトルかな。とりあえず、アーツバトルとりあえずやってみたいなっていうところがあるので、まあ、2時間ぐらいちょっとアーツバトルやってみて、うん。で、翌日日曜日に、まあ、第5章前編の、まあ、準備会ということで、あの、交流ですね。6人ぐらいね、まだちょっと終わってないメンバーがね、いるので、まあ、そのメンバーの交流を全部終わらせてから、いよいよ、来週の金曜日かな、祝日でお休みですけど、2月の23かなの金曜日の11時からね、第5章全編を遊んでいくという感じでございます。いやー、楽しみですね。はい。まあ何やらその、さっき X 見てたら、リリック PV とか、はい。ちょっとまだ見てないものがいろいろあるので、ちょっとこの後、ゆっくり楽しんでいこうかなと思います。ぜひぜひ皆さん、一緒に盛り上がっていきましょう。はい。というわけで、じゃあ今回はここまでにしたいと思います。それでは、また次の配信でお会いしましょう。バイバイ。